こんにちは、萌えです。今回は今人気の鬼滅の刃のキャラクターを描いてみたいと思います。といっても私は、全く見たことがないのでキャラクターも分かりません。なのでとりあえず主人公の鎌戸炭治郎を描きたいと思います。で、結構なんかコピックとかイラストで描いてる人多いと思うので今回チョークボードにチョークで描いてみたいと思います。で普通のこの黒板に黒板用のチョークで、これ白だけなので、色をつけて描きたいと思うので私がいつも使っているこの水性の、パステル水性のチョークですね、これを使って描きたいと思います。こんな感じになりました。どうでしょうか。これなんか自分で読んでないので似てるかどうかちょっと分かりませんが、今回はいつもの写実的な感じの絵とは違ってこういう感じで、せっかくチョークなのでチョークのストロークを残して描いてみました。漫画っぽくなったでしょうか。もう漫画アニメとか描くの幼稚園とか小学校低学年ぐらいでセーラームーン描いてたぐらい、それ以来描いてないぐらいなので、またちょっと違う感じでリベンジしたいと思います。インスタグラムも、やっているのでそちらはね、漫画は載ってないですが作品載ってるのでぜひチェックしてください。ではまた次の動画で、バイバーイ。